これは昔昔のお話です。ある日、一羽の鶴が罠にかかって苦しんでいました。そこを通りかかったおじいさんは優しく鶴を罠から離してやりました。鶴は嬉しそうに何度も何度も振り返りながら空高く飛んでいきました。日が沈み、あたりも暗くなった頃、こんばんは。あいよ、俺もこの寒い日にどなた様じゃな。道に迷ったものでございます。今夜のお宿をお願い申します。それはそれはお寒かろ。さあさあ中へお入り。さあもっと炉の近くに来てお渡りよ。ありがとう。おばあさん、旗織りでお疲れでしょ。お肩を叩きましょう。それはそれは、なんという優しい娘さんじゃ。本当にね、幾日でも泊まっていくがいいよ。おつうちゃんと言ったね。私たちも子供がのうて寂しいし。ありがとう。嬉しいわ。その翌日のことです。おばあさん、今日は私が旗を織りましょう。でも決してこの部屋を覗かないでくださいね。きっとですよ。そう言うとツーは糸を持って旗部屋に入っていきました。やがて、おさの音が響き始めました。そして三晩が過ぎた朝、おお、見事な布じゃこた。こんな布は見たことがない。本当にね、おじいさん。ツーの織った布に二人は驚きました。だがツーよ、なんだかげっそり痩せたな。心配そうにツーの顔を見上げました。そこへ商人のゴンジュウがやってきました。正月が近いで都に商売に行こうと思ってな。ばあさんの布は折れたかな。ゴンジュウどん、まあ見てくだされ、ツーがおりましたじゃ。これは素晴らしい。おばあさん、これを売ってくれ。それ、十両だ。十両。初めて見る十両の小判に二
人は大喜びでした。山も明るい春になって、ツーには毎日毎日楽しい日が続きました。またこの前のような布を売っておくれ。もう勘弁じゃ。ツーは布を売った後ひどく弱ったのでな。じいさん、今度は20両で買うぜ。いいな。待ってくれ、ゴンジュウドン。ゴンジュウは小判の袋を渡して帰っていきました。おばあさんや、ゴンジュウドンは金袋を置いて帰っちまっただよ。どうしようかの。困ったもんだね、おじいさん。ツーは影からこの話をじっと聞いていました。おじいさん、おばあさん、あたしの織った布で毎日が楽しく暮らせるんなら、もう一度だけ布を織りましょう。だけど、ツーの織るところを見ないでくださいね。きっと、きっとよ。夜更けとなりました。おじいさん、ツーはまだおっとるな。つらいのじゃなかろうか。わしがゴンジュウドンから小判をもらわなかったらな。ツーよ、もうやめとくれ。早く元気な顔を見せておくれ。それから幾日も過ぎたある日のこと。じいさん、布は折れたかな。それがな、ゴンジュウドン。何をグズグズしとるんじゃ。ちょっと見てやろう。いけ、ツーが決して見るなと言うたんじゃ。見るなと言うた。おじいさんとおばあさんが止めるのも聞かず、ゴンジュウはがらりと障子を開けました。お、鶴だ。何、鶴だと。おじいさんもおばあさんも鶴の言葉を忘れて思わず覗き込みました。鶴が羽を抜いておっとるんじゃ。
傘になりました。つー姉ちゃん、雪遊びしようよ。早くカゴメカゴメせんかよ。みんな、つー姉ちゃんはな。どうしただ、じさま。すぐ呼んでやるだよ。つー、つーよ。ところが、ツーの姿もなく、旗部屋の中には美しい布が光り輝いていました。ツーがいない。どうしたらいいんだろう。さようなら、さようならと別れを告げるように二三度輪を書いて、空遠く飛び去っていきました。